ショーも終わりが近づいてまいりました。ここで牧先生からのご挨拶です。はい、ありがとうございます。皆さんもライトが当たるとは思いませんでした。本日はね、荒井武吉、10thアニバーサリーガラにお越しいただきありがとうございます。10年ね、この静岡という場所でね、10年続けてこれたことをすごい感謝、続けてこれたのは生徒さんのおかげです。たくさんの生徒さんが私を愛してくれて、一生懸命練習してくれて、なんていうのかな、頑張ろうってしてくれてる思いが日々感じて、ここまで来れたなと思います。生徒にね、とても感謝したいと思います。それ以外にも今日ね、音響さんだったりとか受付スタッフ、だったりとか出展者全部のタキチアンダンスを様がすいません温かい、ね、協力を得て開催することができました。あれね、タキチすごい小さいスクールです。そんな人数が多いわけでもないスクールなんですけども、こうしてホールでできたこと、何よりも生徒さんがこの大きいステージ、スポットライトが浴びるようなステージで踊れたこと、それが、ね、すごい嬉しいなと思います。そのためにみんなすごい頑張ってきてるから、気持ちいいステージで踊らせてあげたいという思いでここまで来れたので、いろんな人に感謝したいと思います。いろんなサポートありがとうございます。それからね、会場に来てくださっている先生方、とかね、タキチを通じてね、出会ってこうして来てくれた人がたくさんいる人に感謝したいと思います。喋るのはね、ものすごい苦手なのはみんなご存知だと思いますけれどもね、必死に喋っています。発表会ってこんなに大変なもんなんだっていうふうに今回感じました。それを感じて、これからね、今まで作り上げてきた先生方とかね、これから作っていく先生方にたくさんのご協力とかね、感謝の気持ちを生徒さんが感じてくれたらなと思います。はい、準備できたかな？まだです最後にね、みんなで一曲踊っていきたいと思います。はいぜひね、会場の皆さん、手拍子とか、タキチはなんていう名前を呼んだり、楽しかったらわーって声を出してもいいものです。ぜひね、手拍子とかして盛り上げてくれたらなと思います。ではもうしばらくお待ちください。ありがとうございます。